大丈夫、ウェルカムだから。はい、じゃあここから、アーカイブを撮ろうと思います。はい、今日もありがとうございました。今日もありがとうございました。たくさんのメールいただいてね、はい、今日はねリクエストが5曲ぐらいかけられなかったというかなかった曲があって、曲がなかったやつが、だからカオリ何度も言うけど、その曲がかけられなかった時はあのリクエストくれたのにありがとう、すいませんって言ってよ。うん、そんな暇ないわよっていう顔をしないしてないよしてないよ。結構ね、だザカさんなんか2回もリクエスト曲くれたのに、あ、そうでしたね、どっちもなくってさ、ごめんなさいね。だから意外とさ、なんこれは猫人貞光さんのは、うん、なんだろう、これはアニメ系のやつなのかな、レイガンズっていう、うん、グループのやつ。それから意外と渡辺真知子さんのブルーって曲知ってる？知らん。背中合わせのブーってやつ、それがなかったのよ。当然あるだろうと思ったら岩崎宏美さんが歌ってるやつあったんだけど、申し訳なかった。あと相模のゆきちゃんのはね、いつもないんだけど。そんな西さんも言うよね。なんだっけ、なんか違う、カモン達夫さんのなんか、なんだろう、これ替え歌なのかな。あ、その歌の替え歌が聞きたいですっていうのにそんなこと言われてもって感じじゃんだってそういうのがあって5曲ぐらいかけられなかったです。本当申し訳なかったです。なんかすいませんね、すいません。14曲ぐらいしか今日はリクエストかけてないですけど、今日はね、だから昨日のね、松田優作さんの追悼イベントの、はい、ライブでした、うん、ね、流れがあって、それで古谷香織さんも、リーさんが優作さんに提供して、その曲の話もいっぱいしてくれたね。灰色の街っていう曲を歌ったんですけど、それのいきさつもね、優作さんが知り合ってリーさんのデモを聞いてこれをやろうっつって、ニューイヤーロックフェスで歌おうっつって、うん、その歌を歌った後にこれレコード化されてんのかっつって、まだされてないよって言ったら、じゃあ俺が詞を書いてレコードにしてもいいかっていう話になって、すぐに詞を書いてすぐにレコーディングしたっていうね、うん、それでずっと歌い最後までツアーとかで歌い続けてくれたなんていうお話をねしてくれたんですよ、リーさんが優作さんの思い出としてね。それの中に結構ね、いろんな人出てきて面白かったよね。原田芳雄さんの話、うん、それから桃井香織さんの話もね、モノマネまで披露してくれて、西さんがね頼んでもいないのにねそれとか水谷豊さんの話までね、はい、そんな、なんか荒くれ者たちの中で一人割とおとなしい人が水谷豊さんだったとかね、貴重なお話いっぱい聞けましたね。楽しかったですね。そんな中で松田優作さんの、灰色の街を古谷香織は割とだから作詞も松田優作さんだからね、ハードボイルドな、うん、振り向けば赤いルージュのお前が泣いているみたいなやつね。いつもの店でいつものように酔いに任せて壁にもたれて陣を煽るのさ、煽れば懐かしい顔が浮かんで、顔がが浮かんで涙がちょちょぎれるぜ。そう、ちょちょぎれるとか言わない。明日が見えない灰色の街なんだよね。酒場でブルース聞いてみたけどみたいな、そういう、うん、そんな歌をどうやってね、古谷香織が歌うかっていうんでボサノババージョンにしたとしてね、はい、ちょっとイメージが違ったかもしれませんが、ね、さらりと歌う感じにしようっていう、はい、リーさんも喜んでくださってね、よかったですよね。それでそのボサノバで急に思い出したんだけどさ、今日車でこっちに来るときにね、J-WAVE を聞いてたんです。うん、J-WAVE で、はい、この時間だとなんだっけ、パラディーソだっけ、あー、やってて、ちょうど2時台とか、そうだね、
それでそこでね聞いてたら午後の2時から3時近くのところで、あのまあボサノバというよりは、まあ、サンバに近いようなアコースティックのサンバみたいな感じの、うん、すごく心地いいサウンドが流れてきて、で女性がなんかそれに合わせてちょっとラップをしてるようなの でラップもなんかそういうラッパーっぽいラップじゃなくて、なんか可愛らしい女の子がやってるラップみたいので、面白いなと思って、よく聞いてるとなんか歌詞がね変なの、うん、なんか世界中のヴァンパイアが集まって今夜はパーティーさみたいな、ヴァンパイア、そう、来年のことを言うと鬼が笑うっていうけど、もっともっと来年のこと話しちゃおうよみたいな、うん、どこどこのヴァンパイアも集まって一緒に盛り上がろうみたいな、ヴァンパイアの歌なの、なんだこれと思って聞いてたら、サビがずっとチースータロカーチースータロカーチースータロカーって言ってるの、なんか知ってるそれ、知ってるサビでずっとなんじゃこれって思って、そしたらヴァンパイアっていう曲で、なんだっけ、水曜日のカンパネラっていう人たちの、びっくりするよな、 J-WAVE でしかもこれがパラディーソーで、そうパラディーソーで曲終わった後にさ、うん、あのお送りした曲はヴァンパイア水曜日のカンパネラでしたみたいな感じで紹介するわけじゃん、うんうん、なんかもう俺本当はもう車降りて行かなきゃいけなかったんだけど、どうしても最後の送りが聞きたくって、これなんてなんて紹介する、ずっとチースータロカーチースータロカーチースータロカーっていうサビなんだよ、ずっとそれ繰り返してんのよ、うん、なんじゃこれと思って、もう面白くって、でもサウンドはすごいおしゃれなサンバというかボサノバ調なのよ、一見そうなの、おしゃれな。だサウンドは J-WAVE なの、うんうんうん。だけど、歌ってる内容と、チースータロカーっていうのが、全然 J-WAVE じゃないのよ。それでどうするだろうなと思ってたら、うん、あの、そのパラディーショー、パラディーショーの人が、パラディーショー。パラディーショーの人が、あの、衝撃のサビでしたね。お送りした曲衝撃のサビでしたね。いいね。見事ですね。うん、さらりと一言、衝撃のサビでしたね、お送りした曲はヴァンパイア水曜日のカンパネラでした、メモしとこう、衝撃のサビでした、ね、一言でね、特に深く突っ込むわけでもなく、うん、面白くしようっていうんでもなく、ただそれをスルーするわけでもなく、ちゃんとうまい具合に触れたっ、ね、うまいよね、そんなことがありました。ほー今日はね、合間に、あ、そうだ、あのカオリンの、あれまだ見てらっしゃるかしら、カオリンのファッションをチェックさせてくださいっていう人がいらっしゃったんで、ファッションチェックですか、そう、だって今日はデニムですかっていう、あのほら毎回前もいつもデニムですかって聞いてくる人いるじゃん、うん、デニムじゃないのに、なんだか知らないけど今日はデニムです、あ、今日はデニムなんですか、今日はデニムですって、さあ立ち上がってじゃあ見せてあげましょう、古谷カオリンのデニム姿でございます、くしゃみしてんじゃねえよちょっと待ってね、じゃあ今引いた絵、今日はでも、はい、もうちょっと下がって、もうちょっと下がってってば、ニットです、もうちょっと下がって、その今か何かをかけた椅子をどけて、ドア側にどけて、ドア側にどけて、ドア側にどけてその椅子があったぐらいの位置に立ってごらん、あ、そうね、もう半歩左へ、はい、そして半歩後ろへ、はい、そこで回転、誰がピルエットやるっつってぐるっと見せてあげて、はい、デニムでした、じゃあ一枚脱いでみようか、大丈夫大丈夫、恥ずかしくないよ、ちょっと恥ずかしくないから、はい、ちょっと脱いでごらん、あ、いいね、あ、フリルになった、あ、フリルかわいいね、ちょっとよく見えないから、フリルがよく見えない、下脱いじゃおうか、それじゃあフリルの方ちょっと脱いで、それで見せてくれる、フリルを、はい、ありがとうございました。はい。
寒いから着るからね。はい、じゃあこれでかおりのファッションチェックも終了。はい、ありがとうございました。こんなんでよろしければ。みんなほらでも可愛いな、やっぱり可愛いってエロビデオかよっていうツッコミもあるけど、 AV のイントロかって、もう一枚行ってみようかってハヨンチャットさんが言ってるよ。デニムの太ももがいいっていう意見もあるし、太ももがフェチですか。そうなのよ、水曜日のカンパネラはアーティスト名でドラキュラが曲名。あ、へえ。ん？逆だと思ってたの？昨日はそれでそれをわざわざね、うん、青鬼さんが見に来てくれててね。あ、そうですね、今ね、東京の方に出張中、日本橋三越の方で、はい、祭事をやってらっしゃるんでしょうね。ぜひお近くの方は、お近くの方っているか。日本橋のお近くの方って、今日小物などね売ってらっしゃるんで、そういうのをなんかみんな AV 乗りになっちゃったよ。みんな終了だよ。こういうの始めるとね大変なんだよね。わかるわかる、俺も乗っかりたいもんここ。モターといえば西さんだね。でも一人だけなんかゲイビデオネタになってる人がいる。おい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 。昨日それで青鬼さんがわざわざ遊びに来てくれてね、はい、ライブをずっと見てくれてありがたいですよね。でそう、鬼ヶ島っていうのもあるんだよね。鬼ヶ島に連れてってっていう歌があるの、うん、さっき何曲か聞いてね、面白かった。へ、それでね、ピカリンさんありがとうございます。あ、ピカリンさんもありがとうございます。それからトマトさんもね、ありがとうございます。ゲームの内容を皆さんにツイートしてくださって、うん、そうだね、ありがとうございました。ありがとうございます。皆さんに支えられているハミングです。でございます、本当にありがとうございます。それでその後にはムツゴロウさんも遊びに来てくれてね、はい、遊びに来てくれたというより西さんの呼び出しで。俺呼んでないけどね。呼び出しですよあれは。すごいよあれは。俺のちょっと俺が目を離した時にカオリンが俺の iPhone 使って、なんで私のせいになってる。ね、ムツゴロウさんも集まって、それで世界の本田さんもいらっしゃったりとか、うん、みんなでちょっと残ってくださっててね。まあいいよね、行って。実はムツゴロウさんにウクレレをプレゼントいたしました。お、強制的にね。強制的に、はい、練習 してねって言って。なんでそうなったかというと、1ヶ月前の同じロックマイソウルに、うん、そうだったね、1ヶ月前だったね、来てくださった時に、うん、西さんのウクレレでちょっと遊んでたんですよね。そうその時も青鬼さんがいたわね。そうでしたね、その時は横浜出張で 何やってるんですよね、あの人、京都の人なんでね。なんで毎月ロックマイソウル来てくれるんですか。ありがたいですけど、1ヶ月ごとにここのところは出張で来てくれる。ね、うん、ありがたいわ。それでその時ちょっとウクレレを弾いたら、割と筋が良いというか、ね、あ、これすぐ弾けちゃうんじゃないみたいなことになり、うん、でそれでその後からちょっと僕もムツゴロウさんにいいなんかウクレレとか安っぽいウクレレとかないかなと思って探したんですけど、安っぽい。それでちょうどいい感じのがあって、うん、そうよ、ということは課題が出てるわけですよ。出てますよ、もちろん。黄色のね、はい、黄色い顔の人なんて呼ばれてるムツゴロウさんですから、その黄色のウクレレで顔の絵が描いてあるんだよね。ピースマークみたいにこうね、かわいいニコちゃんマークみたいな笑顔のマークのやつがあって、うん、あ、これムツゴロウさんにピッタ。だからもしムツゴロウさんがウクレレやっぱダメでしたってやめちゃったとしても、うん、お店に飾っとくとかわいいかなっていうような、ね、そういったものだったんで、それで、いつもお薬いただく。そうお薬の方が全然高価だと思いますけどね。だけどなんかほらウクレレとかそういう楽器だとさ、うん、ちょっと音を打った感じになるじゃん、なんか。あ、出たよ。
これ気をつけた方がいいですよ。日産のプレゼントっていうのはそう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 、ちゃんと裏がありますから。そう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 。前にね、古谷香織にもウクレレを実は、そう、私もウクレレをプレゼントしてもらって、それはだからもうあのノーレインノーレインボーを撮った後だったっけ。おお、同じくらい、同じくらいの時かな。これは、ね、そのハワイのそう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 ノーレインノーレインボーっていうことわざから出てきた曲で、それでレコーディングでもウクレレを使うので、うん、いつかウクレレでライブができたらいいよねっていうような、ということで強制プレゼント。そう、それでしば最初ねやったんだけど、カオリンは諦めたんです一回、うん、だってさ全然指も動かないしさ、ね、痛いしさ、ギターとか弦楽器弾いたことない、ないもんね、ないもん、ピアノしか弾いたことがない、うん、でそれでちょっとしばらく放置してたら、俺からいくらしたと思っとんねんつって脅されて泣く泣くまた練習させられたっていうね。一回だから挫折してちょっと放置したんだけど、うん、まあそうだな、私こうもらい物だからな、やっぱり誰の金で食うとは思っとんねん僕はできませんでしたっていうのもあれかなと思って、ちょっと練習に本腰を入れてそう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 、それでね弾くようになったんで、今回ムツゴロウさんにもね、同じ方式、うん、いやまだ何も、まだもしかしたらちゃんと練習してちゃんと弾けるようになるかもしれない。それから一回諦めて、うん、やっぱ俺無理かなって思った頃に、うん、ただやないけどなっつって言い出すんだまあただやないけどなっつってでもすごい昨日ちょっとまた練習してね、みんなでね持ってきてくれたんですね。そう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 、そしたらなんかもう弾けそうだったじゃないですか。いい感じで、ね、カオリもうまく弾けてたもんね。 ありがとうございます、ね、課題曲ちょっとこれどうなんてやったらすぐねできそうな、うん、ちょっと楽しみですよね。今度歌声喫茶とかでやるか、うん、みんな。あ、そうです ね、 ね、じゃあそれが決まったらその日までにやろうね出ましたよ課題。もうだってほら古谷香織と2人でユニットとして、ほう、なんていうかな、なんか名前考えよう。名前を今日、お、古谷香織とムツゴロウのウクレレユニット。ウクレレユニットちゃんとパート分けもしてあるんですよ三角斜め15 これ青鬼さんが言ってくれて、コードの覚え方ね。そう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 、この三角っていうのが G で、斜めっていうのが E マイナー、そう、1っていうのが C で、棒が D7、 そ、ね、それでそれで実はなんだっけ、斉藤由貴さんもカバーしてた夢の中へっていう曲をやろうっつってね、うん、それでもうパート分けもしてあって、古谷香織がウフフーって言ったらムツゴロウさんが、うん、夢の中へって言うっていうのも僕がもうあり打ったんで、無茶ぶりですよもうこれすでにこれ二人で古谷香織とインチキ薬剤師、いやそれちょっとインチ商売になんか悪影響があるのは避けますよ、ね、なんか、ねちょっと、まあ、ウクレレに名前をつけて、名前、あ、それいいね、それいいね、ウクレレの名前、ムツゴロウさん、ウクレレの名前、うん、本当に黄色いボディで可愛い、可愛いよね、か目が、うん、サウンドホールになってるんですよね。サウンドホールっていうの？そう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 、ごめんね、今へのへのさんが、うん、ただいま行ける、今日は徒歩移動だったので、うん、番組中ダジャレツイートできなくてごめんなさい、へのへのさんに会いたいっていうメールはどのぐらい届いてますかっていう、ゼロです。すごいうざいツイートがちょっと待って削除するから削除しなくていい、ちょっと待って削除してブロックしたら一回やるから面白い ね、ちょっとヘノヘノさんも相変わらずだね、いいと思う、ヤンキーと役の売人、もう西さんのウクレレ教室だね。でもうまかったよねムツゴロウさんね、うん、初めて持ってあんだけ弾けたらすごいよね。みんなで習おうよ西さんに。大したもんですよ、ね、それでその後実はちょっとまた青鬼さんとムツゴロウさんを送っていこうっていうことになって、うん、車で出て、それでご飯を食べてちょっとね軽くご飯を食べてね、それでなんか古谷香織のヤンキー心に火がついたのか、してません、急にね僕の車で箱乗り始めて、してません、やらしまいくぜ俺っつってバリバリだぜ俺っつってそれで言って
れないよ。それで総長が箱乗りしたまんまね、ずっと江ノ島鎌倉方面に行ってね。そしたら月が綺麗でね、また今日は後で写真アップしますけど、うん、もうその稲村ヶ崎とかね、あっちの方から見た、青鬼さんが江ノ島とか湘南に行ったことがないっていう話をしてて、でほら西さんと私で京都に行った時に、ね、夜中の京都を、ね、案内してくださったので、夜中のあのミドル街行け、何も分からへん、真っ暗だよなんだ、渡月橋、池なのか何かも分からへんわいみたいな、渡月橋とかも全く真っ黒みたいなね、川が流れてるっぽいみたいな、うん、じゃあ同じ感じで深夜の真っ黒い海に行こうって、ね、で駅のなんだっけ、あ、噂をすればだ、はい、嵐山駅もね、うん、あ、もうすっかり閉まって何も、あ、そうですね、何もない嵐山駅とかそのあたりをいろいろ回らせてもらったんで、仕返しに真っ暗な江ノ島とか連れてったろっつって ね。だけどそれ行ったらもう月明かりがちょうどね、すごい明るくて、ほら昨日一昨日がミラクルムーンだったじゃないですか、ミラクルマーチじゃなくてミラクルムーンね、13、そうなのよ、いやで昨日が多分14日目の月とかだったのかな、あ、そっか、すごい満月に近くて、ね、ほぼ満月でね、で雲とかもあまりなくっ て本当に綺麗だったんですよね、ね、本当に、うん、ね、それで海に映るその、ね、波とかが白く見えるぐらいに綺麗、ね、そうキラキラしててね、びっくりしちゃった、ね、それでほら湘南ガールのカオリンに、うん、なんだっけ、最後から2番目の恋とかの、そうそう、ロケーションで有名なところとか連れてって、極楽寺の江ノ電の極楽寺の駅が、 そうその最後から2番目の恋っていう、ね、駅でいつもキョンキョンとキョンキョンがいつも切符を探して出てこない時に、中井貴一さんがやってたドラマの駅がちょうどその駅をそのまま使ってたので、そうそうそう、で青鬼さんもそのドラマ好きで見てたので、ね、せっかくだから、そう、それじゃあみんなでそこ行って写真を撮ろうっつって、カオリンがキョンキョン役をやって、それでムツゴロウさんと、それから青鬼さんは交代で中井貴一役をやってね、なんか最後から2番目の恋ごっこをしたんですね、そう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 、で一番最後はもうその2つのもうキャスティングの並びは全部終わったんだけど、もう一通りあったから、うん、一応ムツゴロウさんと青鬼さんで、うん、キョンキョンと中井貴一をやる、どっちがどっちだか分からないけど、分からないけどそういうのも一応抑えて、ね、そうそうそうね、うん、あれは楽しかったですね、でもね、それでね、ムツゴロウさん、それでみんなそのドラマ好きで、うん、やんや盛り上がってて、ムツゴロウさんも見てたって言ったら、あ、僕ドラマ見ないっすっつってね見てへんのかいって散々写真も撮った後で、ね、やっぱり楽しかったですね、やっぱり青鬼さんとムツゴロウさんの漫才コンビは本当に面白いですね、2人が揃うとね、この2人たまらんよね、本当に一回なんかね、もう番レギュラー番組始めたいぐらいですよね、この2人西さんが、うん、本当に本当に、あ、それ私見てるわいや俺も見てたいよね、そうだね、見てたいね、そんなんでちょっともう朝方になっちゃったもんね、帰りね、青鬼さんを送ってムツゴロウさんを送った後にはもうねだったので、今日はちょっと古谷香織さんも若干寝不足気味で朝帰りな、ムツゴロウさんも青鬼さんももう朝帰りでちょっと多分今うとうとしてると思うんですけど、はいでもね、本当に付き合わせちゃってごめんなさいね、本当にね、でも楽しかったです、おかげで、ありがとうございます、お二人のおかげで、本当にポチが走ってるのにドアを開けちゃダメですって、急にムツゴロウさんがまず止まってないのやムツゴロウさんもおかしな人よね、その極楽寺の駅の前でちょっとスピードを緩めたらガチャって、まだ動いてんのにガチャってドア開けて何してんねんっていや窓かと思ったんですよ回転式のやつかと思ったで、面白かったわムツゴロウさんも、ムツゴロウさんもウクレレ頑張ってちょうだいね、じゃあね、今日はね本当にごめんなさいね、後ろがもうドパニック状態で、ん、もうこっちの方は、あ、はいはい、もうなんかね、千田隆さんのメールがまず長いよね
ちょっと待って。今日ね。何いきなり。かわいそうだった。まず、今日数字をもらう人。うん、まずは、ちたたかさんにしようかなと思う、ね。まず、ちたたかさんが送ってくれたメールを、俺が半分以下に削り、うん、それで中に入れ、それを読んだ古谷香織は長い、それでも長いと思ったのか、ものすごいさらに半分以下に端折って。最後だったっけ。そう、最後の方に紹介した、ね。もう、時間がなくなっちゃってね。そう、だから、ちたたかさんは、あの、2ページ分ぐらい、A42 枚分ぐらいにわたって、いっぱい書いてくれたのに、メールを書いてくれたのに、削られちゃったでしょ。俺に半分削られ、それさらに古谷香織半分削られっていう、すごいかわいそうなことになったので、だから、ちたたかさんからの数字をまずいただこうかな、うん。はい、じゃあ数字決めるのを、ちたたかさんにまず1個お願いして。お願いします。あと、ザカさんもさ、ほら、2通送ってくれたのに、途中で切れちゃったり、リクエストが両方なかったりしたから、ザカさんにと思ったんだけど、いるかな？今、ザカさんいない？書き込みはちょっと今のところは見ないですね。どっか移動中とかかな。そう、それでいつも長文でごめんなさいってちゃんと最後に書いてあるから、うん、それもちゃんと削んなきゃいけないんだね。何西さん。なんかあった？いやいやいや、今日ね、いや、別に千田さんは、責めないよ。責めないけど。あ、いたいた、ザカさんいらっしゃった、いらっしゃった。ごめんね、今日本当に連絡、もうリクエスト、いいリクエストもらってたのに、俺はかけたかったんだよ。俺はかけたかったんだけど、ちょっと今日、まず局になかったのと、こっちの iTunes でいつもは買うのよ。これかけたいなって思うのがあると買うんだけど、今日なんか、クレジットカードが認証できませんって言われて、それをここで今やってる場合じゃないじゃん。なんか。そんな時間はないよね。それでね、結局ね、流せなかったらごめんね。だから、ザカさんにもじゃあ数字を。はい。ちたたかさんとザカさん。ザカさん。ね。あともう一人は。今日かわいそうだった人。あと、できればそう、いろんな人がメール、今日ね、本当にね、メールの、構成というか、バッと送ってきてもらったやつをこう直すのにすごい時間かかって。そう。もう番組始まる前はね、もう、うん、うわ、もう間に合わない。もう交通取る時間がないっていうぐらい。なんだろう。今日のテーマは、あなたが会いたい伝説な人だから。はい、伝説な人伝説の人だから、こう書きたいことはいっぱいあるよね。あ、そうだね。一言でさ、それはわかる。まとめられないのよ。うん、だからみんなの思いがこう。それはわかる。文字の量になったんじゃないか。そうだね。だけどその前になんか、うん、ちたたかさんの場合は一番最初に週末の相模原フェスタお疲れ様でした、聞いてましたよ、楽しかったですよ、うんうん、みたいな。で、私はそして私は今週末にこんな、この間こんなことに出かけて、こんな研修を受けて、こんな話を受けて、こんな勉強になりました。さて今日のテーマですが、うん、こんな人、前にも書いたかもしれませんが、こんな人、前にも似たようなテーマがあっただと思いますが、みたいなことが、そこをまず削るじゃん、こう。それで、こういう人です。で、こういう人はこういう、人で、こういうエピソードがあるんです。で、その後半のところは俺、ほら、カッコにしてあったでしょ。うん、ここ、時間があったらここは読んでね。時間がなかったらここはカットしても大丈夫かなっていうような。うん、で、そこのところもまたやっぱりカットされて、かなり、こそげ落ちた感じになっちゃったのね。だから、本当は、普通歌のその1で純粋都市の話、普通歌のその2でこういうセミナー、講習会みたいなの行きましたっていう話、それから今週のテーマみたいに3回紹介したいぐらいなんですけど、だけど1回なんで1回分になっちゃってごめんなさいね、申し訳ないです。今日はね、なんだか知らないけど、そういう大変な日だったんだ。大変な日だね。なんかすごい多くって、うん、メールのいろいろな時間にかなり時間かかっちゃってさ、それで一回そこで分かるでしょ、なんか一回何かスタートでつまずくとさ、ずっと取り戻せないで番組の終わりまで行っちゃうっていう、ある、追いつかない、たまにそういうことね、うん、でそれがパッと終わっていい流れに行くと、これを読んでる間にリクエストの曲を持ってきてとか、それでここに入れて秒数を数えて何分何秒っていうのを調べて、それからメールをまたチェックして、メールをこう構成して、こういう赤ペンでこう赤を入れながら、こういう中に入れてとか、こうスムーズにいくとトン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 といくんだけどね。今日はドタバタしてたもんね。ものすごいドタバタしてた。バタバタじゃなくてドタバタだ。だってここから向こうまで全力疾走してたもん、何回も
何回もセミマルにぶつかりそうになって大丈夫、怪我人出てない、そのうち出ちゃうよね、このままだとね、気をつけないとね、そんな大変だった。私も途中で落ち着いてって言ったから ね、もうカオリンがもうね、あの逆に落ち着いてこういう時は放送するよね、うん、俺が落ち着いてる時逆にカオリンが結構あわあわするんやで、いつも。そう？そう。それでなんかちょっと俺が落ち着いてるとイラッとした顔でこっちを見んねん。してない何してないよ、私そんな訴えないよ。あ、そう、うん、そんなことがありまして、後ろは今日バタバタだったでしょ。だからね、途中であんまりこうツイートとかもあんまり拾えなかったりとかね、うん、して本当に申し訳なかったです。なんかもうちょっとあの初めてとかお久しぶりの人とかもすごい来てくれて読みたかったんだけどね、申し訳なかったです。でもう一人は、もう一人どうしようかな、もう一人誰だと思う、今日かわいそうな目にあった、そんなかわいそうな目にあった人、うん、なんだろうね、まあ毎回さ、うん、イゴールヒロチャンチンさんってさ、うん、リクエストを2曲くれて、うんうん、これが本命だったんですがっていう、うん、これをかけたいんですがこちらでっていうのを必ず送ってくるじゃない。今回もね、うん、クイーンの We Will Rock You かラロシフリンの燃えよドラゴンをお願いしますって燃えよドラゴンがかかると思うか、フリアカオリがお送りする曲はラロシフリンで燃えよドラゴンって言うかこれをね、もう絶対絶対かからないだろうけど、あ、そういうセットなんだ、もうかかんないだろうなっていう曲と、これだったらまあそうそうそうかけてくれるかなみたいなのをセットで、そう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 、割とセットで送ってくる、なるほどねそういうのがちょっと楽しいですよね。あ、数字ザタカさんとザカさんも、はい、あのお決まりになったら送っていただいて、送ってくださいませ、ミさんに DM で。あと誰なの、ほら、ヒロオヤジさんのも申し訳なかったもんね。 あの、6時台になんか相方奥さんが多分誕生日 で、サプライズで6時台にかけていただければっていうふうに言われてたのを思いっきり早い時間にかけちゃってね、ごめんって、本当ごめんって。ラジオかな、今は見てない。そうだよね。ドラ猫大将さん、お久しぶりです。おお、お久しぶりです。相変わらずです。相変わらずです元気ですよ。ドラ猫大将さん、体調悪いんですか。ね、この間、うん、時々あのツイ、あのなんだっけ、ツイキャスかなんかの、うん、あの通知が来て、いつもなんか行けないタイミングばっかりで本当申し訳ないんですけど、また今度行きますね。カオリンがバレた。そう、北坂さんで名前。えらい、もう一回。なんか。つたたかさんってなっちゃう。つたたかさん、つたたかさんがだってみたいになったの。これごまかせたかなと思ったらごまかせなかったって。つたたかさん、つたたかさんかねみたいな。結構あの本人はちゃんと聞いたりするよ、ね。そうだよね。自分の名前間違えられるとハッてなるよね。今日あのちょっと俺心配してんだけどさ、あのー。SZK0823 さんのことをさ、うん、俺がずっともう全然そう書いてるのにどんどんフルネームで紹介してたじゃん、はいはい、そしたらあの最近ツイートもメールも、うん、おはようございますも来なくなっちゃって、あら気悪くしちゃったかなと思って、やっぱり人の名前って 大切にしなきゃいけないよね。そうだね。これから俺ちゃんとラジオネームで呼ぶよ、みんなのこと。今さら呼ぶ今それもうだからほら、いや、どういう事情か知らないけど、もしそれでなんか傷つけてしまったんなら申し訳ないなと思って、もうでもそれはしゃあないや、もう取り返しはつかへんや、これからのことを考えていこうかなと思って、うん、これからみんなのことを僕は、前向きだね、はい、これからは僕はみんなのことを、ちゃんとラジオネームでお呼びしたいと思います、はい、世界の本田さんって今井さんだっけ、なんだっけ、私は言わないよ私は言わない、正解は言わない。あれなんだっけ、メール見たら分かるか。いや、そうだねえ、本田さんも行きたかったって、野島
ギリギリまで最後にね行ってそうなのよね。ちょうど車で世界の本田さんもご飯でも結局ねすごい結構遠いところだったから、ね、そうでしたね、近場じゃない。そうなのよ。なのでね、また皆さんと遊びに行ける機会があれば、青鬼さん来るとついねムスゴロウさんとセットで漫才が見たくなっちゃうもんだから、なかなかね2人が揃う機会も本当にないですからね。うんね、ちたたかさんなんかもう来たらもう大変ですよ。もうちたたかさんもね、うん、遊び倒しますよ。もう僕ら仕事休んで遊び倒しますよ。ちたたかさんとムツゴロウさんのタイムラインのやり取りが生で見られるってことだ、ね、これ生で見られると思ったらワクワクしちゃうよね。ねえ、皆さんまた多分今度のイベントはあれかな、カウントダウンかな、もう年末になるか ね、 ねえ、もしお時間がありましたら開けておいて遊びに来ていただけると。ぜひ遊びに来てくださいませ。一緒にカウントダウンしましょう、ね、もう年末の話とかですよね。だよね、本当だよ。今日はね僕は合間にね、うん、こういうものを食べました。スポーツトマト、何なのかな。スポーツトマトってどういうこと。トマト 2.5 個分使用、回復系トマトジュレ、砂糖、甘味料不使用、甘さすっきり、ウォーキングランニングで失われる水分塩分の回復に、カゴメスポーツトマトね。トマトさん見てますか。あ、ザカさんも町田付近に10時ぐらいは、え、そうなの、まだライブ終わったぐらいだったかな。あ、そうなんだ。それならよ来てくれたらよかったのに。ザカさんがツイートがあったらねきっと声かけたと思ったんだけど、なんかね意外と昨日はお客さんでも何人か来てくれた人もいるんだけど、どうしたの。世界の本田さんが今井ですって言ってる。いや俺はこれからそんなもう本名とか絶対言わへんからな。ね、じゃあ今日はそんな青鬼さんもムツゴロウさんも寝不足な中だと思うので、あと一人ですよ、誰にするんですか。もう一人ね、あ、そういう意味ではね、ずっと付き合ってくれたのにご飯をおごってもらえなかった世界の本田さんかしら。じゃあ今日のかわいそうな3人目。そうね、かわいそうだったわよね、あそこまで残ってたんだな。そうだよね、うん、逆方向だったんだね、駐車場が。私もまだいるかなと思ったらもういらっしゃらなかったのが、ね、そうなの。ふと俺も見たらなんか、あれ、ね、車に荷物積んでる間にちゃんとお別れの挨拶もできずすいませんでした、ね、でもなんかそんなに高いもんじゃなかったんでね、うん、高い時にはなるべく人数減らしていきたいんですけど、何それ、古谷香織も置いていこうかぐらいの感じなんですけど。いいさ。じゃあその3人にしますか。そうしましょう。じゃあ世界の本田さん、と今井さんこと世界の本田さん、それからたたかさんとザカさん、ザカさんのお三方に数字を送っていただきたいと思います。はい、もうご存知だと思いますが、数字の0から9までの何か一つを選んで日さんにツイッターの DM で送ってください、はい、ピカリンさんありがとうございます。はい、ピカリンさんもありがとうございます。こういったなんかね当たり前になっちゃうとこうさーっとさらっとやっちゃうんだけども、そうですよ、今日だって初めて見てくださってる方もいるかもしれないし、いらっしゃるんですものね。高い時に読んでください。そうだね、高い時にじゃあなんか嗅覚で嗅ぎつけて、ちょっときついね、12月そ来年だったらちょっと今年はねきついね。そっか、いろいろあるね。そっか、さあじゃあこの数字を、はい、今ねお二方からいただきました。あ、じゃあこの書くやつは西さんの方に、あ、そうだね、はい、もらいます、もらいます。ちょっと待ってね、じゃあカメラもうカメラカオリンの方に切り替えておくね。二人で来て動かへんのかい。西さんを歩かせ。今日でもカオリンあれだよね、あれ聞こえてる、聞こえてるよ、最後の交通情報の前動かなかったんだよね、なんかね。え、じゃあ取りに行く時間がなかったんじゃない。いやいやいや、来るかなと思って俺ちょっとこうやって待ってたらみたいな感じ、うん、一息だね、一息ついてたと思う。あ、そう、あ、こいつ動く気ないなと思って。そんな時は
もう俺も男だからね、ちょっと意地があるからすぐ持ってってどうぞ意地があるから持ってってさあ、数字が揃いましたんで、ちょっと今うん書いてください、書いてね、ちょっと、はい、じゃあねピカリンさんとかさっきはトマトさんとかも書いてくれてましたが、これから数字合わせのゲームを始めます。まずね、今その3人の方が数字を1個ずつ選んで決めてくださったのが今西さんの手元に送られてきてるんですけど、その3つの数字を組み合わせて3桁の数字を決めます。例えば123とか777とか3つかぶることはあんまないかな。で、まあ、その3桁の数字を決めて、でこちらでは今度は、皆さんにツイートで参加していただくんですけど、西さんに、まあ、お題を決めてもらって、何かお題を出します。それに皆さんはツイートで答えてもらうんですけれども、そのツイートをするときに今ねピカリンさんもお手本を示してくださってますが、最初に数字の0から9までの何か一つを入れてから、まあ、空白スペースを空けて何かを言葉を入れていただきます。そうすると、皆さんのこのねタイムライン流れていきますけれども、順番に、まあ、数字がねランダムにこう1だったり2だったり3だったり、ランダムじゃないな7だったり9だったり0だったりみたいな感じで流れていくんですけど、わかりにくいわな、どんどんわかりにくくなっていくわ頑張ってるよ、はいはいはい、それで、で今日決めた数字、例えば FM 相模の839839がそのタイムライン上で839って順番に揃ったら、その最初に揃った一組にプレゼントをお送りするというゲームです。でそのお題にね沿った、まあ、答えをツイートしてもらうんですけれども、ちょっとそういう答えは思い浮かばないな、思い浮かばないなっていう方は数字だけでも大丈夫で混乱させようとしてんのみんなを、自分が混乱して説明しながら自分が混乱して、数字だけでも大丈夫です。はい、数字さえ打っていただければ並びますのでね。で一番まあはいはい一番惜しいのが数字を打たなかった人がいると、数字が例えば839なのに800は数字じゃね8何もない39みたいな、何の話やねん、わかんないもうわかんない、全然わからないわ、わかんない、2さん言って、どんどん混乱していくわ、なんか2さんもやって、もう邪魔しましょうの説明も2さんやって、今日昨日今日あたりもうカオリンが非常に面白くってですね真面目にやってるんだから、これでもやばいんですよカオリンが何がもう皆さんだいぶなんか壊れかけのカオリンがだいぶ面白いっていう話はね、リスナーさんの間でももう有名だと思いますけど、いいえ、もうなんか今日も全然必要のないところでめっちゃ面白いんですよ、なんかもうそんなことない、私は至って真面目です、至って真面目なところがまた余計面白いですよね面白かったよね今日ね。あ、ナーベさん起こすの忘れてた、ごめん。え、なんで起こしてあげる役、知らんちゅうねん知らんちゅうねん、なんかちょっとだってこれからちょっと寝落ちするから7時に起こしてねって言って、あ、うそ、ツイートして落ちていくねん、知らんちゅうねん、どうやって起こせっちゅうねんかわり、僕はよく分かったよって、本当に絶対分かんないよ、じゃ続きをやって、何が説明して西さん。わかんない。俺ももう途中から聞いてカオリンが何を言おうとしてんのかがよくわからなかったもん。んじゃあみんなそんな感じで。やばいよやばいよ今日のカオリンやばいよ、めっちゃ面白いよカオリンやばいやばいやばいよ、もう本当にやばいよ。ああ面白い。邪魔しましょうはね、邪魔しましょうが出たら説明するよ。
邪魔しましょうはその3桁の数字が揃いそうになったのに、うん、間にその人が入れた数字が入ったがために成立しなかった場合。そう。ね。そのさっきの839でいうところの8039の0の人のことね。そうね。お題考えよう。はい。さあ考えて、今日のお題はどうしようかな。今日ね、あ、そうだね、さっき伝説の、カオリンはなんだっけ、伝説の人で会いたい人って。一応昨日の流れだとやっぱり松田優作さんかな、うん、まあでもそれはね、まあ、あの話の流れだから、なんか他にユースト限定でご案内できるような、うん、伝説の伝説の女優原節子とか知らんしんねんな。俺と同世代でも笑えへんわこんなん。あーでも踊りヘップバーンとか、え、今時々メールくれるじゃん。その人は大通りさんでしょ。今だから君の発音は完璧に大通りヘップバーンって言ってたで今。ねえみんな、今はっきりと踊りやかおりは、でも大通りヘップバーンとか。オードリーやろ。オードリーさん。オードリーヘップバーン。オードリーさんに会いたい。オードリー。人をオードリーケンスケみたいに言うな。オードリーさんがいいかな。やっぱローマンの休日とかに出た頃のね。そうね。可愛らしいじゃないですか。そうね。ヘップさんなら三角靴に焼肉食べたじゃん。食べた食べた。俺なんかこの間あのカレーの朝の前で会ったよ。あ、そうでしたね。うん。そちらの人じゃなくって、オードリー・ヘップバーンに会いたいって人多いだろうね。でもね、女優さんとしても人としても素晴らしいもんね。あれ割とね、あの逆にちょっと違う女優さんで、あのキャサリン・ヘップバーンとかの方が好きだったりするんだけどね。ものすごいなんかちょっと頭のおかしいぐらいの人だけど、すごいなんか映画を見ると魅力感じるんだよね。あとフレッド・アステアに会いたいな。あ、好きですもんね、西さんね。もう大好き。フレッド・アステアってこう結構もともとブロードウェイとかそういうところのボードビルのショーとかで踊ってた人だから、あの人の踊りを一回生で見てみたかったな、なんてね。オードリーじゃないですからね、皆さん。間違えないでください。トゥースっていう人。全然違います。なんだろう、あと皆さんはどうですか、誰かね、会ってみたい人って、なんか思い出したとかいますか。あの番組にはいろんなね、うん、人の名前が挙がりましたけれども、大塚君にまで大通りヘップバーンって確実に言うとりましたよって突っ込まれてるで。ビビアン・リーもいいなとかね、カラスマ節子派の人もいるけど、誰かなと。まあでも同じく早くに亡くなっちゃった松原美樹さんもね、やっぱりお会いしたかったね。ああ、あの折河原じゃなくてブルース・リーもそうだよね。エジソン、ソリさん。シンプルね。誰だ、寺山修司に会ってみたかったっていう人もわかるな、うん、ね、そういうこういうこういうの、なんでみんな送ってこねえんだよ。面白いじゃねえか、こういうふうに僕は盛り上がりたかったのに。マザーテレサとかね、あとどんな人がいるかな、ジミヘンとかもね、会ってみたかったな。なんかジミヘンと一緒にこうね、なんかマリファナとかをこう回しながらね、アスカさんとかね、みんなでちょシュート富徳さん、んウクレレ頑張ってね、ムツゴロウさん。ちーたけおさんとか、あ、ちー散歩でばったり会ったりしたかったね。町田とかも来てましたもんね。来てた来てたね。ポールウォーカーさんって誰？ポールが歩いてる人。西健二さん、あの人もいい人だって。おい、そこにさすがのノリツッコミですね。建設の件の横に人弁をつけてくれるとありがたい。惜しかった。惜しかった。惜しい間違いだった。水戸黄門。なるほどね。歴史上の人物で会いたい人とか好きな人っている？
え、今全力で思い出してるから。リュウチシュウさん夏目漱石、フレディ・マーキュリーっていうのあったね。誰だっけ、青鬼さんだっけ、うん、ね。昨日実はこのテーマってあれだよね、車の中で、そう、車の中で青鬼さんとかムツゴロウさんとかに相談しながら決めたんですよ、うん、小野野妹子本当かよ聖徳太子、暴れん坊将軍、村下幸三さんの歌も生で聴きたかったね。大谷アナ会いたかったですって、町田で、町田来てたもんね。っていうか会えるんじゃない、まだまだ会えそうじゃんねテレ東行ったら会えるんじゃない。うーん、卑弥呼どんだけ美人だったのか。卑弥呼って美人って言われてる、本当に女の人なのかどうかも分かんなかったりするんじゃないの。そんなことないの。福沢諭吉さんね、あ、宮沢賢治さんとかも会いたいね。マイケル・ジャクソンとか、辻井、何セゾングループの堤元会長とか、マイルス・デイビスね、渥美清さん、いいね、大好きなカオリン、もう死んじゃったよね、空海今のツッコミは間違ってるね、カオリン、シーっていうのは間違ってるね。いるいる、それフナッシーとかがやるやついるよ、いるゆるキャラの人がやるやつ、生きてる人は死んでないからでしょ、そこはシーって言わないの。はい、坂本龍馬さんね、中岡慎太郎さんとかも会いたかったな、川島英語さんもね、やっぱいるじゃない、みんなほら、うん、なんで送ってこないの、みんなみんな送ってくれたら読んだのに、仕事にいないやろ今日のカオリンテンション高い。カオリンはね、今これが普通なんですよ。でも普通のこのちょっと寝不足ぐらいの感じなんですよこのぐらいが一番面白いんですよこれを過ぎるともう動かなくなっちゃうんですけど、ね、多分今日番組終わったらもうもうね、生ける屍になるわねタコ八郎さん、大原玲子さんも綺麗だったね。あと夏目雅子さんもそういうね、あ、辻元喜一さんね、どうしてるかな、死んじゃったかな、生きてる若い若い、うん、昨日フェイスブックにいいねしてくれてるでしょ、うん、え、そんな辻元さんも30歳になったんじゃない。あ、本当ね、春日さん、九さん、おにぎりさん、さっきからすごい渋いとこついてくるよねいいと思いますよ。あと誰だろうな、ちょっとそれお題にしようか、みんなのレジェンドを、ちょっとレジェンド、そう、あの、もう笑い取らなくてもいいから、みんなのレジェンドどんどん書いて、会いたかったレジェンド、うん、そしてそれを生かしてみんな、金曜ハミングにもっとメールをちょうだいじゃあ行きますよ。今日はちょっといつもと違う感じだけれども、数字の0から9までの数字を入れてから、うん、皆さんのレジェンド、会ってみたいレジェンドを書いてみてください。スタート、スタート、どんどん西田フルザムも差し上げますからね。読んだのにって千田高さんの削ったのに、それ千田高さんのは長いんだもん、だって千田高さんのは、だから俺も、あの、時間があったらここは読んでいいよっていうのと、それで時間がなかったらここ読まなくていいよっていうところとこう分けたりとかする。暴れ発着の翔太郎、フェイスブックで僕もね、あの、知り合いにはなってるんですけど、友達ではないです。仲が良いセントルイス。森光子さん。まあ、森光子さんもいいね、会いたいね。加藤大二郎。さだまさし。生きてるから。生けるレジェンドですよね、あの人なんかはね。うん、猪木もそうだけど。アレクチサンダー・カレリン。まだ30歳。多分そうだよね、そのぐらい。マッペと同じ年だもん。そっか。マッペも30なの？そうだよ。嘘でしょ、いよいよ12月に。嘘でしょ、みそじよ。なんで香りちょっと嬉しそうなの、なんか、いや仲間入りかなみたいな小川文明さん、キーボードの人かな。皆様のレジェンドは誰、武田信重、信重ね、のぶちゃんね。ダブルケンジさん、尾崎豊、あ、尾崎豊さんとかもそうだよね。尾崎さんも
筑紫哲也さん素晴らしい人ですよね。大竹栄一さんもなんか一緒に一度ぐらいは会いたかったね。本当にコンサートとかやってくれたらね、行きたい人いっぱいいただろうな。陽気比、今の清志郎さん、清志郎さん一度だけ会ったことがあるけど最初分かんなかったんだよね、メイクしてなくて。そっか、うん。立川談志さん、談志師匠も会いたかったね。山田雅人さん生きてない？そうな気がする。ニキラウダ、ニキラウダもね、まさにあの、F1 レーサーのレジェンドですよね。この人あのレース中に大やけどしてさ、それをね、あのその時ってまだそんなにコースから外れて確かそういう風になってたんだけど、次から次へとね、レース中の車がどんどん止まって、うん、全員がそのニキラウダを救出しようとしたのよね。素敵なお話ですね。そこのシーンは本当に今見ても涙が出るよね。みんな勝負よりも、勝負よりも何よりも仲間を助けようって、そう大変だっつってみんな車をどんどん脇に止めて、事故が起きないようにこう、うん、脇にどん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 自分たちから止め、赤旗とかそういうのじゃないのよまだ、うんうん、確かジャイアント馬場さん、あ馬場さんもそうね、軍師官兵衛、織田信長、信長会いたいね、クレオパトラ、クンタギンテ本当に会いたいと思ってるね来日したりしてたよね、クンタギンテ。なんだっけ、なんていう、なんか映画で、まあいいや、ジョン・レノン、あ、ジョン・レノンも俺会いたいわ。スペクトラム、再結成、それ再結成してほしいということかって言った。坂本龍馬、やっぱりね、戸脇幸雄さん、戸脇幸雄さんも亡くなってる、忘れちゃった。あ、俺も最近亡くなってる人とか分かんないんだよな。ロボットはっちゃん、ジャンボ鶴田、鶴田さんもね、あの人性格が本当に怒んない人だったらしいよね。ジョイナ、俺バリマリノのコンサートで武道館で目の前に座られて、武道館って結構段差あるじゃない、階段の、うん、すごい急じゃない、なのに前が見えないっていうね、うん、ジョイナ、ジョイナ、俺ジャンボ鶴田さんの話をしたいけど、あ、その次だったあんたいい加減にしなさいよ面白すぎるわよちょっと今日なんで武道館で目の前にジョイナーがいるのよ、その方が盛り上がっちゃうわよ会場が面白いねザカさんあげるね、ザカさんのおかげだから日体一郎、これもスペクトラムかしら、マッペちゃん、武田鉄矢さん、武田鉄矢さんなんかあの思ってた通りの人だったわね、うん、なんかね素敵な人だった本当に。卑弥呼、アイルトンセナ、セナもね本当に残念よね。ピカリンさんありがとうございました、本当すいません、いつもいつも。ゲームフリークの増田さん、知らん。セルジュ・ゲンズブール、昭和天皇、パーマン、夢二、愛し師匠会いたいねちょっとね、愛し恋しの漫才見たいよね。屋敷高人さんも一回話してみたかったね。夏目雅子さんもこの人もそういうね、引田天功さん、そうだよね、初代の天功さんは僕らにとってはなんか油壺のどっかでなんか大脱出のやつをやってて、大脱出マジックみたいにやってて手に汗握ったことあったわ。坂本九さんね、あの日同じ羽田にいた、そうなったんだ。坂本九さんもね、人格者だったっていうから、ターザン、ターザン、まちょっとおもろい、ちょっとおもろいけど、マリリン・モンロー、ホイットニー・ヒューストンね、ケネディ大統領、野口英世、チャイニーズ・ラスト・エンペラーこと愛新覚羅溥儀、源頼朝、昨日ちょっと話題に出たね、頼朝の墓がしょぼいってムツゴロウさんが言ってたよね。イカリア長介。1分前でーす。父さんもね、会いたかったわ。なんか市原悦子、高人、クロード・フランソワ、電球交換中に感電死したの、誰だか知らんけど。宇津井健さん。ああこれイソチの大好きな宇津井健さん。ルーツか。クンタキンテは。ドラマでね、NHK の海外ドラマで NHK でやってたね。黒柳徹子さん。この人も生きるレジェンドっつっていいよね、うん、この人のお芝居は本当素晴らしいですよ。後藤新平さん、岡本太郎さん、岡本太郎さんもそうだね。そして本田美奈子さんも面白いんですよね。ドクター中松さん
うん、まあいろいろあの人この人は歴史に残るだろうなって気するよね、ドクター中松。いろんな意味でビートルズもそうだね、うん、もうビートルズが再結成ってことはできないけれども、ミル・マスカラス10秒マスカラスもそうか、ジャンボの西さん、どういうこと、ネルソン・マンデラ、あこの人もそうだね、ガウディ、マック赤坂14、マック赤坂もレジェンドだよね、ある意味ね、スキャットマン・ジョン、上田馬之助さん、ああこの人もそうだね、北島三郎さん、力道山、ホンダのおやすさん、ああのホンダの総一郎さんね、あの人なんかもそうですよね、湯川専務、湯川専務ってセガの、あのドリームキャスト、ドリームキャストか、エジソン、マスカラスは生きてますよ、もうなんか生きてる人と亡くなった人いろいろ ごちゃ混ぜになってるから、ね、うん、ごちゃ混ぜです。美白の女王鈴木園子、本当かよ、会いたいの本当に、どれだけ白いかとか、新助さん生きてるけどね、私の運命の人、んへのへのさん出てきたね、うん、まああげないんだけれどレジー・ベネットね、懐かしいね、女子プロレスラーなんだよねこの人ね、ピタゴラス、飯島愛さん、飯島愛さんも素敵な人、頭のいい聡明な女性だったね、俺あの人のさ、なんかあのテレビですごく人気があったじゃない、でもあの人ってなんか常にいつ辞めてもいいっていう感じのスタンスでいたじゃない、なんか本当のこう思ってることが言えないぐらいならすぐ辞めちゃおうかなっていうふうに思ってたんだけど、そういう人ってやっぱり発言も面白いしね、山本監督、飯島愛さん、いろんな意味でお世話になったわ、ジャイケル・マクソン、カオリンの旦那さん、会ってみたいわ、たくま慎さん、いつみまさたかさん、この人も素敵だったね、この人があの記者会見であの自分がガンですって言った時のさ、あの記者席の会場から必ず帰ってきてくださいね、頑張ってくださいっていう声が飛んだ時に、あこんなに同業者の人たちから愛されてるんだなっていうので、本当にこの人いい人なんだなって思っちゃうよね、宝塚ゆっくもそうよね、惜しい人よね、竹地半平太、おいいとこついてくる、ジャッキー佐藤、ニールジャッキー佐藤、牧上田、この二人はレジェンドだね、ニールアルデンアームストロング、誰、あの月旅行した人、月行った人、アームストロング機長、艦長、船長、河合直子、河合直子タモリ、あそうね、伝説だよね、女子高生の香り、ズートルビ、あこれはある意味レジェンドだって、本当売れてたんだからね、ズートルビ、うん、大変、紅白にも出たんだよ、うん、山田くんとかね、江藤博人、それから新井康弘、それから今井俊弘だっけな、いいグループだった、ライブもやってたんで、あのエリックから出してたんでね、川口博さんもそうね、終了、コロンブス、誰か読み飛ばした人いたら、うん、かもしれません、ね、受信があるやつがあったらもう一回書いてくれていいよ、読まないけどね、青島元知事、島津誰わかんない、タコ八郎、タコ八郎さんもそうだよね、本当にあの人面白い人だったものね、根っから、数字のチェックするね、昭和天皇、はい、 M さん生きてます、誰やねん、沢村栄治さん、あーこの人もレジェンドだね、ね、泉さん本当素晴らしい人ですよね、坂井泉さん、あそうよね、これから音楽活動だってもっともっとできただろうに、マーシー、上岡龍太郎さん、上岡龍太郎さんもそうだね、なんかある意味レジェンドみたいなあの存在かもしれないよね、これいいね。なんかみんないい回答ありがとう。やればできるね、みんなね。今村よしきか。池田よしひこさんって途中で辞めなかったっけ？いたっけ？最後まで。山田隆夫さんが書いてないよ、青木さん。浅野の親父。レジェンドだよね。あげちゃうあげちゃう。ね、でもズートルビのレコードとか持ってたよ、俺。あ、M さんって何？奇跡の話し声ね、M さんね。トレイン M 君ね。M さんって言われて俺、プリンセスの歌しか浮かばなかったわ。嘘ー。ズートルビの新井さんがある日飲み屋で空いてるって入ってきた。
あの人はズートルビのメンバーだからドラマーだったような気がしますね。割とロックっぽい曲歌ってました。ドン・レオ・ジョナサン、誰それ。やればできる子、みんなさすがね、やればできる子ね。ちょっと感心しちゃった。みんないい回答だった本当に。ていうだ、それをメールでさそれを全部メールで送ってくれていいのに赤塚不二夫さんとかも会いたいね。ああいう本気でバカができる天才っていうね、人ってこれからの世の中出てこないような、なかなか出てこないような気がするよね。今そういう世の中ってなんかそういう人って生まれにくいというか、天才が評価されにくいっていうかね。あ、わざわざトマトさんアットマークをつけてありがとうございます。ブラックアウトしちゃった。こちらは大丈夫みたいよ。山田隆夫さんの後に池田芳彦さんなの。本当、山田隆夫さんが抜けた、脱退した形なんだ。手塚治虫さんもそうね、会いたいね。そう思うと本当に会いたい人いっぱいいるね。そういう先人のなんかいろんなものを、伝説を持ってる人っていうのはそういうのを引き継いでいくんでしょうね、僕らはね。でそういう人たちのことをどんどん語り継いでいかなきゃいけませんよね。やっぱりなんかほら、そういうもの、作品は残るだろうけど、その作品の受け取られ方ってどんどん変わっていったりするじゃない。だけどやっぱり手塚治虫さんとか藤子不二雄さんとかね、本当に変わらない輝きがあるというか、やっぱり強い信念を持って何か伝えようっていうことはずっと残るような気がするもんね。だ、音楽でもなんかお芝居でも漫画でも小説でもね、そういうなんか信念を持った強い作品、何かそれがどんな方向性であっても強く自分を打ち出した何か後世に残したいものっていうのを作っていきたいよね。山作戦の歌だってそうだよね。なんかこうずっと残っていってほしいなって思うもんね。そういうアーティストっていうのは大事にしたいよね。みんなで応援したいですよね。ぜひ皆さん僕のことを応援してください。自分のこと、あ、偉いわ、かおりん。こんな時でもちゃんとツイートチェックしながらちゃんと突っ込んでくれるんだよなありがたいわ。川上哲治さんもそうね、北浩二さんはどうか知らないけど笑点でそう座布団運びしてる山田隆夫さん、そもそも笑点で、笑点が人気が結構高かった、おじいさんおばあちゃんの人気ばかりじゃなくて若者も見てた時にそういう頃があったんですよ。南信介さんとかが一番最初は立川談志さんだもんね、司会ね。その時に子供大喜利みたいなのをやって、そのメンバーが確かズートルビになったような気がするんだけど、違ったっけ。それでそこからそのユニットが出て、それをの名前をズートルビになって、で笑点でも結構活躍してたんだけど、そこから歌を出してヒットして紅白にも出て、それで今山田隆夫さんはまだ笑点にいるっていう気がしたんだけど、違ったかな。石森章太郎さんもそうよね。チェック終わりました。さあ、それでは古谷先生から発表です。今日はねお参加だから、割とアンラッキーだったお参加だから数字をいただいてますから当たるかな。お、うそ違う違うじゃないよ。違わないよ違う違うじゃないよ。マジで。はい、当たりました。おめでとうございます。音がないんだよ今。そっかじゃらららが今やった感がお休みしてるから、あ、音がないんだ、ごめんね。じゃあ違う違う、正解出ましたか。出ました。桑名正宏さん、博多の屋台で隣になった。俺さ、ちょっといくつか公開してるんだけど、ジョニー吉永さんがさ、うん、うちの店によく来てくれて、それですごい N ギターのことも気に入ってくれて、いつか俺のソロライブでも来てギター弾いてくれよって言われてて、それが実現しなかったのと、あとなんか俺にできることあったらなんかどんなメンバーでも連れてくるから行ってくれよっつって、
まあ、ジョニー・ル先生はちょっと難しいけどなって言われて、でもなんかもしあの桑名さんとかで今やってるのでも待ってくださいよって言ったら、分かった、じゃあ俺が桑名と、それからあの、うん、ギター誰だっけ、鮫島さんツイストのその人とでやってるやつで今度来るよって言って、桑名も連れてくるからって言ってくれたのが実現しなくて、ジョニーさん亡くなり、そして桑名さんも亡くなってしまいっていう、すごいそれが残念でね。さあ正解が出たということで、出ちゃったっていうことは、出ちゃったっていうことは残念な3人の方は何ももらえないっていう、本当に残念になって、本当に残念な感じになっちゃって、今までずっとしばらくここしばらく出てなかったからねそうですか、当たりますかこの数字。今日全部見たら、うん、一応2組当たったんですよ。嘘でしょ。最初でいいよね。最初でいいと思います。最初にするね。あ、じゃあその2組目の人たちに、うん、なんか西澤あげよっか。お、残念。残念でしょ。2番目で残念でしたでしょう。また何か新しいのができたよカオリもフルザブあげようよ。じゃあフルザブと西ザブ1枚ずつあげようよ、そのお三方に、うん、ね。で最初のに当たった3人の人には何か素敵なプレゼントまた差し上げますから、うん、いやーそうですか。あ、日本テレビの『笑点』のコーナー『ちびっこ大喜利』にて山田孝夫が座布団10枚を獲得したことがデビューのきっかけとなった。だって、うん、そうなんだ。へえ、ちょっと違ったけど、大体合ってたね。高陣さんの特集やってるとそうだろうね。おにぎりさんが、西座分70枚一気に7枚も、あ、今のやつでね、今、おにぎりさんいい線ついてたもの。おめでとうございます。さあ、じゃあ、やはり今日は薬日だって。いいじゃない、ね。また来週頑張ろうよ。じゃあ、最初に。過去の例2組目はフルザブでした。じゃあ西ザブフルザブ1枚ずつあげるっていうね、お、そういうことにしましょうよ。松山亮さんもね、そうやって返す返すも残念な3人とか書かないのさあ、じゃあもう当たっちゃいましたからね、まず数字を発表しましょうか。はい、数字発表してください。なんと今日の数字、なんとってことでもないんだけど、こちらです。ダカジャン、あれあれ俺の映像が止まってんのこれ残念、西さんが固まった横向いて固まった俺が残念な感じになってるやんけ。じゃあ人のこと残念残念言うからですよ。違うわ、松山亮さんやそれ言ってんのダメだよ、みんな残念残念って言うと自分が一番残念だよ。固まっちゃったね。まあでも俺の絵なんか別に固まっててもいいや。じゃあこっちにもらおうか。持ってきます。はい、本日の数字は3桁の数字はこちらでした。あー見えづらいな、これ。ん、ちょっともう一回映っちゃってる、映り込んでる。もうちょっと上に上げて、もうちょっと上に上げて、でもうちょっと左に持ってって、そうね、はい、836、ちたたかさんが8、そして世界の本田さんが3ということで 83点、そしてザカさんが6っていうでした。ひっくり返ってれば839だったっていうね。惜しい。もうことごとくザカさんがこう今日は残念な感じになってますけど、ちょっと残念をさ押し付けるのやめないよ。ザカさんには西ザブを2枚あげましょう。わ、836でした。そして今日ザカさん、今日配信あんの？配信なかったらご飯食べ行くそんな時はそんな時は俺が飯をおごるで。あれ、あ、動いてるさ839じゃない、惜しい、836。どっちから発表、ね、当たった人たちから発表する。外れた、その当たった人をまず発表しますかね。じゃあ当たった、まず839の、え、ブラックアウト大丈夫ですか？大丈夫よ、復活した、大丈夫、大丈夫、大丈夫、はい、多分復活してる。そう、なんかチャンネル登録者数が839人らしいよ、今。すごーすごいよね。
ちょっと一回それ839なんだ、遅っ839だって、遅っ、え本当に嘘さっきそんな話してたやんけ。んまあいいや、ちょっと待ってね、少しだけちょっとだけ時間をちょうだい。古谷香織の金曜ハミング、はい、あ増えた、840人登録中なんて思った。 ありがとうございます、一人増えたよ。いやいやそうだけど俺は839のやつをこう、うん、スクリーンショットとか撮ろうと思ったんだけど、しておきたかったか。そう、今は840人、うん、ね、ありがとう、ありがとうございます、たくさんの皆さんご参加いただいて、ソリさんありがとう。さあじゃあ一人ずつ発表していきましょうか。はい、さあそれではまず836の8を打ったのはこの方です、ピータローさんです、おめでとう、おめでとうございます。なんでその残念な音、なんでだって音ないんだもん、だってそっか、え、なんか大丈夫、じゃあおめでとう、メガネスーパーとかにするいいと思う、音は気にせず、いいでしょ、およよとかよりはいいでしょう、うん、じゃあ次、おめでとう、ピータローさんおめでとうございます、おめでとうございます。さあじゃあ続いては、はい、836の3を打ったのはこの方です、おつかわさんです、おおつかわくんおめでとう。ごめんね、やったんかお休み中だから、ないね、ないね、音がね、ないね、じゃらららら、そうだ、ないのよ、ごめんね。そして、おつかわくんは前にも当たったっけ、当たってるんじゃないかな、だっけ、836の、じゃあ 6! 最後です、6を当てたのはこの方です、トマトさんです、あ、おめでとう、いらっしゃい、いらっしゃいおめでとうということで、ピータローさんとおつかわさんとトマトさんです、ね、素晴らしい、お三方おめでとうございます、おめでとうございます、みんな送り先は知ってるもんね、はい、大丈夫です、じゃあ皆さんには数字宛ての何かプレゼント、だいぶプレゼント関係たまってきてますかね、そろそろね、もうちょっと待っててください。そうだ、この流れでちょっとこの後その2組目の西座部フル座部を獲得した、うん、皆さんを発表するんですが、その前に、この間の純粋都市相模原フェスタの方公開生放送のところで、うん、FM 相模オリジナル T シャツを、はい、販売いたしましたね、2000円で販売しておりました。で、そちらが若干残ったので、はい、それをね、結構その時にツイキャスなんかやってて、遠くからの人も行ければ欲しいけれども、そんなとこ行け、相模原なんかそんな簡単に行けないしなみたいな人のために、通販などが、通販というか、まあ、プレゼント買ってもらうんですか、はい、買っていただくので、地方の皆様にもなんと一律送料300円で、はい、これお得じゃない、2000円プラス送料300円、2300円で北海道でも、そうだ、奄美大島でも、奄美大島でもね、もうそこに完全に限定してますけど一番遠いのそうでしょうね多分ね、その、T シャツを、うん、FM 相模オリジナル T シャツ販売することが決定いたしました、はい、おめでとうございます、ありがとうございます、ぜひ購入していただきたい、なので、番組名を書いていただいて、うん、別に番組名なくてもいいんですけど、なんかの時に、この方ご存知ですかみたいなことになった時に、金曜ハミングにいつもメールをくださる方ですよ、みたいな風な話ができるので、お店行った時に、なるほど、プレゼント、ね。発送じゃなくてな、ありがとうございます。ぜひ、欲しいという方は、番組名、住所、氏名、あとご連絡先が書いてあった方がいいですよね。
はい、ね、住所、氏名、電話番号などを書いていただいて、金曜ハミングで聞きました T シャツ、オリジナル T シャツ購入希望って言っていただければ、はい、こちらの方からまた折り返しの連絡をして、そして振込先をお知らせします、うん、そして振込先をお知らせした後にあとサイズを書いてもらわなきゃいけないね。 M と L です。 M と L、 M と L です。ちょっと2サイズの展開なんですけど今回は。なのでね、大丈夫です、M サイズもピチッと着てこうチビティみたいにするとおしゃれです。それで色はね、黒です。黒、黒に FM 相模のロゴが入ってます。白で僕がツイキャスでも着てましたよね。あ、この間の純粋として全然、あ、でも俺ツイキャスの時映ってないもんね、あんまりね、カオリンばっかり映してたから、うん、でもそういうやつなんです、うん、黒のなんかサンプルあったらちょっと FM 相模のホームページに、うん、多分そういうトピックが出てる。あ、本当に。なのでそちらをご覧いただいて、ぜひ番組名とそれから住所、氏名、連絡先、電話番号、電話番号など書いていただいて、うん、それから希望のサイズ、書いて送ってください。そしたらこちらの方から振込先をお知らせしますので、はい、お振込みいただいて、それを確認した後の発送となりますので、はい、ね、よろしくお願いします。ぜひぜひ、せっかくですから、多分限定なんで、もしかしたら L サイズが先になくなっちゃうとか、そういうこともあると思うんですよ。なるべく早め早めに申し込んでいただければ、はい、あと、お、 T シャツリンク貼ってくれた、 ありがとうございます。5人ドルフィンさんが、もしもご希望でしたら、古谷香織のサインを入れてくださいとかもできるかもしれない、ね、入れちゃっていいんだろう。手紙じゃなくてメールですね、メールとかファックスで送っていただければ、こちらから折り返しの連絡しますので、はい、ぜひよろしくお願いいたします。ぜひご応募くださいませ。よろしくお願いします。リさんは特注の 5L でした。そう、僕の全然特注なんで全然参考にはならないんですが、ぜひよろしくお願いします。ということで、はい、数字当て当たった人には今、西ザブフルザブも差し上げてません。プレゼント差し上げるんです。あ、そうですね、はい、ザブとは別です。別なんです。で、これから発表する、これから発表する2組目の当たった人たちに、うん、西ザブフルザブを1枚ずつ差し上げます。カオリンのサイン入れてもらえる、入れることも可能でしょう。そうですね、うん、なんか合わせて言っといてもらえれば、それメールとかに書いていただければ多分対応できると思いますんで、ぜひよろしくお願いします。さあ、じゃあ2組目のその当たった人たち発表します、はい、じゃあこの人たちには西ザブフルザブ1枚ずつ差し上げますので、はい、ぜひご注目。1人目は836-8を当てた方はこの方です。ムツゴロウさんです。おー、すごい、ムツゴロウさん、おめでとうございます。カオリンのサイン欲しいよ。うん、 T シャツとかね、ね、 T シャツと別にサインをくださいっていうのもあり言っていただければ私が書いて、それを、うん、一緒にお渡しすればいいってことでしょ。そう、ね、発送してくださる方も、そう、ね、多分スタッフの方だと思うんだけど、ね、T シャツにサインを入れてっていうの、うん、希望もあれば、うん、黒なので白のペンとかで書くことなのか ね、うん、ね、それもありだと思うし、 T シャツには入れないで、でもサイン欲しいとか、ホームページには電話をって書いてあったの、電話大丈夫だと思いますよ。メールで何通か来てたりしましたから、うん、今 839@fmsagami.co.jp に送っていただければ、うん、今メールをプリントして届けておきますから、今ならまだあるよね、きっとね。そうですね、結構ね、案外だからそのサイズとかもすぐなくなっちゃうかもしれないので、うん、今いいでしょ、 839@fmsagami.co.jp にお名前、住所、連絡先、それからサイズ、そして番組名もよろしければ書いていただいて、でサインが欲しいとか、なんか T シャツにサイン入れてとか、なんかそういうの書いていただける、うん、T シャツとは別個になんかサインちょうだいとか、西さんの顔型をこうつけて、背中につけて送ってとかいらないって書いていただければと思いますんで、はい、今回は ね、申し訳ありませんが、プレゼントではなくご購入いただく感じになるので、でも安いよ、2000円で、しかもね、送料一律300円ですから、うん、ぜひ皆さん今メールしてください。今。お待ちしてます。後ででも全然大丈夫です。さあ、じゃあ836の8を当てたのが、
ムツゴロウさん、おめでとうございます。ムツゴロウさん、よかったですね。西ザブ、古ザブ1枚ずつ、本当だね。普段の行いがいいからですよね。ムツゴロウさんは本当にあの素晴らしいです。本当にあの断らないし、無茶ぶりに ね、 西さんの嫌だろう、嫌だろうなと思うんです。疲れてると思うんです。眠かったと思いますよ、ねね、それでも来てくれる、ね、優しいよね、ムツゴロウさん本当に。じゃ あのレイ君、ウクレレも頑張っておくようにね、続いて、はい、836-3 を当てた方はこの方です。ボニードルフィンさんです。おー、ボニードルフィンさんですか。またの名を開く。違う、違わないから。違わないから。ややこしいよ。だって、だって出てきちゃったんだもん、なんか。どうしたらいいんだろう。実は、ね。悪大官さん。実は悪大官さん。という名前もある。おめでとうございます。ボニードルフィンさんです。すごいね、でもね、やっぱり、今日は前振りするの忘れたけど、3が当たったんだけど、青鬼さんはやっぱり当たらないんだね、今日はね。そういうことなんで。ね。ムツゴロウさん、ムツゴロウさん、悪大官さん、ムツゴロウさん、青鬼さんとかだったらね、昨日の並びになる、うん、青鬼さんは当たらないんだね、こういう時ね、日頃の行いが悪いから。さあ、ノーコメント。美味しいと思っていただければ本当に。あー、ホテルからはメールが送れない、 L をじゃあ最後6。青鬼さんのどうする、これメールが送れない、早く送って、それで L がなくなっちゃったりしたらかわいそうだもんね。そうですね。じゃあ、あの青鬼さんが今から、うん、ツイッターとかフェイスブックとかの DM とかそういうメッセージでムツゴロウさんに自分の住所とお名前と連絡先などをこう送ると、でそれをムツゴロウさんがメールで839@に送ると、ね、2人の信頼関係があれば大丈夫でしょ。まあね、それを他の人にってなるとね、問題あるけど、この2人ならほらコンビも組んで長いしね、相方だし、それはお任せしますけど。そうしようよ、ね、一生の運気使い果たしたってことになるってことですよ。さあ、それじゃあもう一方、はい、6。よく揃ったね、でもね、836、揃わないと思ったんだけど、さあ、836の最後の6を揃えた二方目の方はこの方です。はい、同じ数字が2回当たるということは、え、そんなことあんの。トマトさんです。あ、やはり。なんていう、ムツゴロウさん経由、直接西さんに DM とかで良いんでは。これも無茶ぶりなんでしょ。だってそうすると、だって俺がもう一回送んなきゃいけなくなるじゃん、メールを。西健二からのメールとして。それは西さんが面倒よってことですか。そう俺がなんで俺の手間か、俺に手間かけんの。え、それはムツゴロウさんの手間だったらいいと。そういう人なんですよ。俺がなんか手間をかける意味が分からへん。はい、ということでトマトさんが、はい、トマトさんダブルだよ。ダブルと、すごいじゃない。プレゼントももらえて、あの西ザブ古ザブももらえるのよ。おめでとうございます。こんなラッキーなことないじゃん。素晴らしい、おめでとうございます。ということで、はい、今週は めでたく、なんと一発で当たるっていうね、うん、しかも2組当たるっていう、はい、珍しいケースですよ。ということで、今日数字を送ってくれたお三方には何もなし。ありがとうございました。あのジャガさんには西ザブ2枚あげるからね。それで今日だから、あのジャガさん、なんかご飯食べ行こうよ。じゃあなんか肉を食べよう、肉を、一緒に肉を、ね、さあ、じゃあなんで香りが放心状態になってるの。いや別に。パワースポットには負のパワースポットもあるもんね。そうだよね、確かにね。どっちもっていうことなんです ね。そういうこともあります。ということで、今週まもなく9時からはモタスポ感染塾でございます。そして9時半からはロータス北原のクレイジーナイト、略してクレイナイね、今週もお送りします。そして10時からは
ミュージックボックス、今週は1週目になるのね。はい、私の回です、はい、古谷香織の担当の回でございます。今週も面白いですよ。それから皆さんのアンケートにお答えしたりとかね、非常に何喋ったかなって思い出して、ずいぶん前になっちゃうからね。そうだね、だいぶ前です ね。そんなメールたくさんいただいて、アンケートいただいた中からお返事をしたりとか、そういったところもありますので、ぜひ聞いていただきたいと思います。そして月曜日にはミュージックボックスの公開収録がございまして、そうでしたた今そうでしって終わらせようとしたじゃない。西さんが遮ってきた、俺のせいでね、ごめんね。ソリさんファックス今来ましたね、ちょっと見てくるね。うん、お、その音だったんですね。着信してる音は聞こえました。あった？はい、いただきました。じゃあそれをスタッフの方にお渡ししておきます。できればお名前え、 T シャツの T シャツ希望？はい、うん、あと郵送で最終的には送るので、うん、すいませんけどお手数おかけしますけど、本名と住所、フルネーム、住所と本名があるとありがたいでございます。そうです。はい、サインとかはいいですか？必要であれば書いておいてくださいませ。ソリさんありがとうございます。ごめんなさい、お手数ですけどもう一回送ってもらっていいですか？すいませんね。ということで、ミュージックボックス、そして今日はレディオボムもございますし、はい、その後にはどすこい手島さんの真夜中ラジオ1-2をこの後も FM 相模でお楽しみいただきたいと思います。はい、ミュージックボックスの公開収録は、2-3-4と撮るので、はい、3本撮り、鈴音ちゃん、ミュージコちゃん、山作戦ちゃんがお越しになります。その3組ので、しかも、はい、1本目の鈴音さんの回は、はい、ゲストがタミヤとシヒコさん。そう、タミヤちゃんが来ます。鈴音ちゃん、タミヤちゃん、ミュージコちゃん、山作ちゃんが揃いますので、はい、ぜひ今日結構これ美味しいですよね。そうですね。そしてその日香織ちゃんも来るんでしょ、きっと。私スタッフしてます。スタッフとしてお越しいただくっていうことなので、まず全員揃うんだね。全員揃うんですよ。なかなかないでしょこんな時。写真を撮れますよみんなの、ね、ぜひ遊びに来ていただきたいと思います。1000円のワンドリンク付きで、はい、公開収録やっておりますので、ぜひ遊びに来てください。もし改名で送っちゃったらね、送れないよね。はい、ということでじゃあ今週は皆様お付き合いいただきまして本当にありがとうございました。ちょっと若干早い9時前というね。本当、それは1問目でね当たったら、そう、9時とか9時前とかになりますよね。もうちょっと喋るじゃん古谷香織のフリートークコーナー。ん？あっち顔しとんね。ん？ん？っていうのはそれあれでしょ。トムのトムがトイレ行きたくないのにトイレにされた時でしょ。ん？っていうの、ね、ぜひ10時からのミュージックボックス聞いてください。ね。今日ムツゴロウさんだ、みんな、なんかご飯行きたい人いたら行きます？ムツゴロウさんをね、34に連れてかなきゃいけないで、俺。相模原球場？違う違う、それは34相模原球場でしょ。あ、会社か。そうそう、34って何なんですかって言ってたから、今度ご案内しますって言って。ん？明日って早いの？明日、そうですね。あ、結構早いね。そこそこ。そっか。で、香りがちょっときついですね。そうですね。もう今終わりかけだもんね。だんだん。ご飯ぐらい付き合ってや、なんか。もう全然。本当？お腹はペコペコってございます。本当？じゃあ、ムツゴロウさんを迎えに行って、それでダカさんと一緒に日本橋に行ってみんなでご飯食べる。ちょっと、どういうこと？日本橋集合で聞いた日本橋集合で。どういうコースですか？それでちょっとご飯食べる。あ、なんか、メールが届いてるみたいですよ。うん、意味わかんない。さっき大塚くんもさ、うん、メールしたって、あ、北高さんもメールしたって。あ、ごめん、もう番組終わったからメールとか受け付けてないんで。意味わかんないなんでカオリンの方が上手じゃん、意味わかんないの言い方が。え、何が意味わかんないその方がなんか、カオリンの方が面白くて腹立つわ今日。上手って何？
誰と比べてんの。うるさい、もうメール取ってくれもう。寝てないよ、大丈夫です、起きてるよ。あ、トムがね、なんだ、トムが眠いって言ってるから、ちょっと待って、寝かしてあげないと。トリさん、ありがとう、ファックス来たよ。もうあくびしちゃってるよ、トムが。あ、喋ってるし。おやすみ。はい、無事に寝ました。とか。ムツゴロウさん買わなかったの、持ってなかった。ん？届いてますか？はい、今3通。お、ありがとうございます。ご飯行きたいんですけどね、遠いんですよねって。北海道だもんね、遠いね。北海道行きたいな。お、行きたいですっていう方いますよ。スカイの本田さんとか、私は予定しています。ありがとうございます、皆さん。メールそう、ね、など。3年前は8時とかで終わってたんだ。あ、そうだよね。3034カネヤンの背番号。お疲れさんは、ありがとうございます。お電話番号なくて大丈夫？うん。電話も欲しいです。ね。住所、氏名、電話番号欲しいです。こちらから連絡が行く場合もあるので、うん、千田隆さん OK です、ありがとうございます。千田隆さん OK です。はい、カオリンのサイン付きで。青鬼さんは本当にムツゴロウさん経由で来たんですか。うん、本当に二人の連携プレーですね。さすがだね。そうですね、ちょっとずつちょっとずつ長くなって、最近は2時間9時ぐらいっていうのがなんか定番になってますね。前髪はヶ月前くらいに切ったかな。ちょっと待ってね。ん？はい、大丈夫です。業務連絡。郵便番号、まあ調べればこちらでわかると思うので、こちらで僕の方で書き加えておきます。ソリさんはサイン付きでお願いします。あ、サイン T シャツに多分はい。じゃあ、あとお塚くんが電話でも分かるよね、携帯とかなんか書いてなかったっけ前。私は知らない、多分一応送ってもらおうかな、電話番号。そうだね、送ってもらえるとありがたいな。最初に連絡するのが電話で連絡するんだと思うんですよ。あ、そっか、うん、なるほど。すいません、お手数おかけしますが、で今4名の方確実に確保しましたんで、うん、おそらく。じゃあ担当のスタッフさんから連絡いくと思いますので、はい、思いますので、ちょっと待ってくださいね。お楽しみに。いろいろプレゼントなどもお待たせしておりますけれども、なるべく早くこれから僕も協力して、あ、今その手の追記も、はい、ありがとうございます。じゃあちょっと待って確認します。
来た？昔はクイズ出して回答が日産の独断で正解すると電話がかかってきた。あったね、被害者の会とか言ってたね、電話がかかってきた人。そうだ、 DM で電話番号とか教えてもらってこっちからかけてたんだよね。まあ、なんか最初は3つぐらいのプレゼントから選べたんじゃない？なんかステッカー、 FM 相模のステッカーか電話か、あとなんかプレゼントかみたいなね。懐かしい、そんな頃もありましたね。ありがとう、お疲れさんいただきました。じゃあこの追伸、あ、こんばんは、いらっしゃいませ、お疲れ様です。追伸のやつは、はい、大丈夫です、お疲れさん、それで大丈夫です。大丈夫ですか？はい、はい、ちょっと待ってね、あと、あ、ムチコロさん買ってくれたんじゃなかったっけ、持ってなかったんだっけ。トマトさんが、ムチコロさんのサインとかよろしいですか？確かにステッカーと電話と、あとおまかせプレゼントかなんかって言ってた気がする。あったね。ね。西キャンセラーの売り上げが絶好調だった頃の話だね。お疲れさんのサイズは？あ、そうだね。サイズ書いてない？うん。サイズは何？じゃあお疲れさんツイートでいいのでサイズを教えてください。はい、です。M か L か。そう、かけてもらいたい人が電話番号送ってたんですよね。ああ、そうだっけか。懐かしい。で、そのうち西さんがあのプレゼントを送るときに、じゃあ住所と電話番号もとか言って、はいはいはい、送るのに電話番号いらないのに電話番号もとか言って、ね、西さんが皆さんの電話番号ゲットしてそしてかけたりしてたね。してたしてた。それが被害者の会だよね。そうだそうだM サイズですって。 M で、はい、はい、分かりました。ところで誰か私からの年賀状欲しい方いますか？20人くらいで森に持って100人超えとかありましたね。セーラー服も着たね。お疲れさんはサインなくていいのね。あの、ムツゴロウさんはサインなくて大丈夫？お会いした時で大丈夫だって。あ、本当？はい、分かりました。じゃ以上、今日は 1,2,3,5 名の方がいただきました。ありがとうございます。じゃあこちら確実にお渡ししておきますので ご連絡を、待っていてください。トマトさんちゃんとメモしましたので大丈夫です。フルザブ20枚で、ね、おめでとうございま す, いますさあということで、今週はこの辺で、はい、ちょうど9時になりましたね。ちょうどですね、9時になりましたね。今日もたくさんの皆さんをあのご覧いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。来週もやっぱりサインお願いしますって。お疲れさん、誰が T シャツにサインしちゃっていいやつ、 T シャツでいいですか？はい、了解です。極楽寺の駅は俺たちの朝でも使われていた。そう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 、俺もその印象があったのよ。そうなんだ、うん、ね、ちょっとまたあの Facebook などであのそんな写真をアップしたりしますので、と大丈夫ですか青森さん、眠いですか？ね、息子さんもね昨日も遅かったんで眠いと思いますから、どうぞご無理のないように、まあ、行くんですけどねあのどうぞ体を大事になさってください。あとそれに一緒に混ざりたい人はあの一緒に日本橋まで行ってもいいよっていう人は終わったよ。ナーベさん、ナーベさんまた寝てたの二度ね、終わったよ。あ、そう、あ、そう、出たよ。キンハミファミリーに入りたいねんよ。何言って、ソリさんもファミリーじゃないですか。一緒に送ってったじゃねえかよ、日光まで。そうなんです日光途中でずっと寝てたのに
そりゃ眠いよ。だってそれだってもう朝とかでしょ。そう、それで送ってる間に、ね、2人とも爆睡してて俺眠いよ、すごいしんどくって。それでいやそれは良かったね、うん、だけどそこでもう朝方向こうに着いて、うん、どっか止めてもらおうと思っていろんなとこ電話したんだけど、うん、あるじゃん日光とかだからいっぱい泊まるとこ、うん、もう全滅。しかも太陽が冷たい。太陽もう俺二度と日光行くかと思って。それ以来ソリさんのせいじゃないのよ全然。だってさ普通そういうさ宿泊できるところはやっぱチェック、まあね、チェックアウトの時間決まってるからね。決まってるからさ、そんな融通聞かせてくれたっていいじゃん。だって修学旅行の人でいっぱいだったんじゃない。そうかもしれない時期的にね。そんな時期だったっけ。でもそれでその後にもう帰りが大渋滞でさ、すんごい大渋滞に巻き込まれて、なんとか町田までたどり着いたらこっちを向けこっちを向け、せめて聞いてるふりをしろ。聞いてるよそしたら万葉の湯がいろいろ融通聞かせてくれて、あ、じゃあ今からすぐお部屋用意しますねって止めてくれて、それで、ね、トイレ行きたいのそれで、あ、青鬼さん明日お袖だって。あらららら、いや全然ソリさんが謝ることないですよ。それでね、万葉の湯のぬくもりがこうすごく染みたっていう、そんな日だったんです。さあということで今週も最後は古谷香織の夜間飛行に乗せてお別れしたいと思います、はい。その後にまた一応ね星を3つ流しておきますので、今週末の占いにぜひ、今日特にアンラッキーだった人はぜひ、香織が心配です。でも今美味しいですよ。今一番面白いですよ香織この終わりかけぐらいの香りがめっちゃ美味しいです。ぜひやっておいておくといいと思います終わってないよ終わりかけやっちゅうの。終わってないよ大丈夫だっちゅうの星を3つぜひね見ていただいて、ぜひ素敵な週末を過ごしてくださいませ。ここまでの間西健二と古谷香織でした。金曜ハミングユースターハミング、また来週です。さよなら、ありがとうございました。大木さんが咳をしてますミュージックボックス聞いてね。公開収録待ってます。時間とともに心癒されても冷たい夜を騒ぎ出す『サーキットのおかみさんの読めないメール』シリーズ。せっかく名前に霜がつくんだから、下田さんたまには下ネタかませばいいのに。サーキットのおかみさん、ありがとうございました。
ナビさんおやすみなさい。